雑学。救急車のサイレンって実は2種類あるの知ってましたか？その使い分け、めちゃくちゃ日本人らしくて、ちょっと泣けちゃうんだよね。いつも聞く、ピーポーピーポーは通常バージョン。でもね、もう一つ、っていう低めの音があるの。これ、深夜とか住宅街で使われる特別バージョンなんだって。理由がすごいの。寝てる人を起こさないための配慮なんだよ。命を救うために急いでるのに、関係ない人への気遣いは忘れない。これぞ日本の救急隊員の優しさだよね。今度救急車見かけたら、ちょっと思い出してあげてね。